はい、それじゃあ今日は座談会ということで最初のトークテーマに入っていこうと思うんだけど、私とのエピソード、心に残ったシーンだとか言葉、はい、お願いします。いや、宇藤先生と過ごした時間本当にたくさんいろいろあるんですけど、やっぱり自分が一番お世話になったなと思うのは、あの補習課にいる時の木曜7限が終わった後の5時から始まるあの特別授業があの印象に残っています。はい、大学受験失敗してからもう1年頑張るって決めた時に、社会がもう一個必要だっていうことになった時に、あのどうしようみたいな、でそれを中本先生にまず相談したら、もうやっちゃる、わしがやっちゃるけんって言ってくださって、で、まあ、1年間そのお忙授業もあってお忙しいのに、あの毎週毎週付き合ってくださって、で自分が今改めてこう教員になって、そんなこととてもじゃないけどできないなって、本当にお世話になったんだなと教員になってこう改めて感じました。わしも毎週胸つき八丁というかね、本当、うん、限られた時間で、だけどあの臨生一冊分やらねえけんから、うん、それは本当にあの僕も勉強になったし、そういうふうに思っとってくれたら本当嬉しいと思ってます。あの自分はまたあの池田先生と同じで、あの理系だったんですけど、まあ、3年生の時に点数が上がらずこのままだとやばいということで、はい、僕はあの分点してすいません、はい、もう武藤先生足りませんとあと1個足りませんとお願いしますって言った時に、自分担任の先生じゃないのに、部活の前とか、まあ、昼休憩とかが多かったんですけど、そこであのもうギリギリまでプリントくれたりとか、一生懸命、でも現代社会ですよね、現代社会を、教えてくれて、それもセンターでもそこそこの、まあ、満足する点数が取れて、まあ、ギリギリ受かって、うん、もう本当に担任じゃないところでもやっぱお世話になったので、それが一番のエピソードかなというふうに思います。社会の先生の免許も取って、で何よりやっぱこう帰ってきてくれて、しかも自分のふるさとの子供たちを今面倒見て動いとる、僕はここの教員しとるから、それ難関大学に生徒が受かったってことは嬉しいんでしょってよく言われるけど、もちろんそれが嬉しくないとは言わんよ、それは難関大学よく頑張った嬉しいけど、ひょうみたいなやつが一番嬉しいんよ、うん、やっぱこう出て帰ってきてくれる、でしかも先生になって帰ってきてくれる、この仕事の醍醐味だわ、他の仕事でやっぱ悪いけどこれはない。やっぱ自分は高3の頃の担任が武藤先生で、受験が一番大きなあのエピソードかなと思うんですけど、センター試験に、まあ、だいぶ失敗というかいい点数ではなくて、第一志望に、まあ、もう届かないっていう中で、武藤先生が教員やるなら早い方がいいけん、なんか浪人せずにこのまま頑張りなさいっていう言葉があって、でいろんな大学の資料を取り寄せてもらって、それを見て、で結局大学行って教員になれたので、やっぱそこの言葉があったから今があるかなと思って、それが一番記憶には残ってるかなと思います。大学はな、心根が本当に優しい、あの子供に寄り添ってしっかり面倒見てくれるっていうのは、もう大体顔見れば分かるけ、いい顔をしとる。確かにね、最初思っとった大学のところになかなか点が届かんで、どうしようかって相談を受けたんだけど、もうこれずっと3年になったとか言っとったけど、絶対君先生抜いとるけんと言い続けとったし、まあ浪人してそのいわゆるレベルの高い、ちゅうか難易度の高い大学目指すっていう考え方ももちろんあるんだけど、先生、特に小学校の先生になりたいんだったら、これもう絶対大学がどこ出たかより早く現場経験踏んで、子供、さっき言ったが子供たちに教えてもらうんよ、その方が絶対大事なんよ。今日だけまたこんな形で一緒に話ができることになって、それは本当に嬉しく思ってます。それじゃあ次のトークテーマですけども、教員を目指したきっかけっていうテーマでお話をしてほしいと思います。教員を目指したきっかけとしては、まあ、まずは、まあ、お父さんが
教員を、してるっていうこともあって、教員っていう仕事はいいなと思ってる中で高校生の時に、まあ、武藤先生と出会って、でこういう熱い先生がいるっていうのは、まあ、すごいいいなというか、あ、こういう先生になりたいなって思って教員になろうって決めたのが一番のきっかけかなというふうに思ってます。無理にわしは入れんでいいけんね、本心を言ってもらえばいいけんね。お父さんも素晴らしい先生で、僕は仕事ご一緒させてもらったことあるけど、出雲くんがそういうふうに思ってくれとったら本当に嬉しいわ、うん。では大学はどうですか。自分はやっぱ子供が好きだったのと、小学校6年生の頃の担任の先生みたいになりたいなと思いながら、ぼんやり高校まで過ごしてたんですけど、高3の時に武藤先生に、君は絶対に教員向いてるからっていうのが最終的な決断を下すきっかけというか、その言葉があったから慣れてなったのかなと思います。小学校の時の先生は、はい、6年生の時の先生はどんな先生でしたか。はもう武藤先生と同じような熱い人というか、小学生相手に本当大人げないっていうことだけど本当に、うん、いろいろとここでは言えないようなこといっぱいあります、はい、なるほど、ここでは言えない熱さがあったんですね。では奈緒さんはいかがでしょうか。はい、きっかけとしては大学に1年目というか、その3年生の時に落ちたところからスタートというか、めちゃくちゃこうショックで、もう一番人生で辛かったことかもしれないぐらい、まあ、めちゃくちゃしんどかったんですけど、なんかその経験があったからこそ、いろんな先生方にすごい支えてもらったなっていうのをなんかすごく感じて、親が教員なんですけど、まあ、最初はちょっと教員という仕事に対して割となんか大変そうだなみたいなネガティブな印象が結構あったんですけど、親がいやでもこう教育っていうのは日本の未来を作る大事な仕事だよっていうのをすごい言われて、あ、そうだよなと思ってなんかそういう若い人たちがやっぱりこれからなんていうか大きくなって日本のこう社会を作っていくんだよなと思ったら、すごくなんか素晴らしい仕事だなって、尊いなと思って、私もそういう人になりたい、高校の時の先生方みたいになりたいなって思って高校の先生になろうと決めました。はい、今すごく嬉しいことを奈緒さん言ってくれたんだけど、僕自身が教師を目指したきっかけ、大きい声で言うのは、大学の4年の時は民間の就職活動もしっかりさせていただき、ちょっと某大手商社、某大手都市銀行内定をいただき、そっちに行く気が満々でした。まあ親との約束で教員免許は取る、あ、都会の大学に出てもいいけど教員免許は取る、採用試験はもう受けるだけは受けるって言われたので、まさか受かるとは思わなかったが受かったんだよね。けど俺は行く気はないしなと思って、僕の大学の先生に相談したのよね。大学時代の恩師曰く、だからお前はバカなんだよとビシッと言われましたわ。そんなこともわからんのかと。で、まあ、その先生が言われて、これはもう多分一生わしは忘れんし、これからも忘れんけど、教育っていうのはゼロを無限大にする仕事だよ。今日はまさにそれを今僕が感じ取るよ。それがわしの教員を目指した理由です。じゃあ次のトークテーマは、教師の仕事の魅力、教員になってよかったなって思う瞬間。やっぱり人が成長していく姿っていうのをこう間近で見れることができるので、すごくなんかこういい仕事だなっていうふうに思います。今中学校の部活で、まあ、ソフトテニスを持っとって、まあ、一緒にその、まあ、やっぱ部活がやっぱ中高大やってた、その部活が一番の軸となってるので、やっぱり一緒にその悔しい思いをしたりとか嬉しい思いをした時を一緒に味わえるっていうのは、すごいやっぱ中学校の部活をしてて、まあ、いいなって思ったことがあって、あとまあ自分卒業担任もしたことないんですけど、卒業式を見た時にはもう全然関係ないのに、あ、めっちゃ、あ、いいなっていうふうに、はい、思ったことがあります。とてもよくわかります。特に今出雲くん
自分の専門種目じゃないあれね部活もとって僕も教員さっきに28年目になるんだけど本当は僕剣道なんよねずっと学生の時やってきた種目はで教員になってからいろんな部の顧問やったけど一番長く持たせていただけたのは卓球でみんなと知り合えてだから専門じゃない種目を顧問として持つっていう気持ちはよくわかるし働き方改革の中ではそれはすごくいけないことだから今後は改善しなければいけないっていう一つのテーマになってるんだけどやっぱりだからこそ教えられることがあると思う教えられるっていうか教えられるしられることがあると思う、ね、生徒に教えられるし僕からも教えられることがあると思うそういうことだから言ってくれて今ソフトテニス持ってて嬉しいって言ってくれたのすごく嬉しい自分小学校の教師なので本当に朝から帰るまで子供が帰るまでずっとほぼ一緒にいるっていう中で変化が一番見えやすいのかなと思ってますで例えば漢字のテストを苦手な子が100点取ったできたとか言っているのも嬉しいし普段手挙げない子がなんかちょっとおどおどしながらでも手挙げて発表してっていう姿を見るのも嬉しいし一番は子供が先生できたって言って笑顔で言ってくるのが嬉しいので本当に1週間でも変化したり成長したりっていうのが見れるのが小学校の先生でなってよかったなと思う瞬間かなと思います中でも何の時間がじゃあ一番魅力的一番楽しい時間休み時間とか子供と喋る時間がなんか居心地がいいというか自分が居心地がいいと思っている分子供も多分居心地がいいんだろうなと思って小学生だからって言ってなんか上からこうだこうだとかじゃなくて小学生と一緒に会話楽しんでる感じその時は楽しいですねいい仕事だないやすごいいい顔しとるけん嬉しい嬉しいですそれでは次のトークテーマはふるさと島根で働くこと特に僕は沖で、まあ、働いててやっぱ自分が生まれてやっぱ中学校育った場所島根県で受けずにやっぱ沖で沖限定で受けたのもやっぱそういうなんか島の温かさなん伝えにくいんですけど、まあ、地域の人の優しさとかやっぱなんか子供たちが本当に素直一緒に海に入ったりとかもできるし夏休みは一緒に釣りもしますしもう楽しいですね釣りのイカとかの大きさを比べたりとか写真を見たりとかそんなことばっかりしてますけどすごくやっぱ楽しいですね沖はいいとこだなと思いながら働いてます自分教師目指してからもう島根県でやることしか考えてなくてやっぱ小学校っていう立場はいろんなとこで出向いて授業したり講師の方に来てもらったりっていうことが多くてそんな中でやっぱみんな来てくれる人とか教えてくれる人が温かい人ばかりで本当子どものために島根の子どもたちのために教えてあげる熱心に教えてあげるっていうことがあってやっぱ人が温かくていいなと思ってますそれで過ごしやすいなと思ってそれが一番かなと思いますこの前の話なんですけど、はい、消防の講座があって消防車と救急車が合わせて3台とそこの本物が部署の人がほとんど全員来てくれてほとんど話さないのに一緒にいるだけみたいな人も多くてなんかすごいいろんな機材とかなんか本当はこんなんなんだよとかいろんなこと話してくれてそれが子どもたちにとってやっぱ本物を見るというかなんかそういう機会が島根県としてあるのがいいなと思っていますその島根の教育資源というか人とかっていうのが使って授業できるのも楽しいなと思う時ですね、はい、こんな直さに行こうかな、はい、自分が島根で働いてなんか一番いいなって思うのはやっぱりなんか自分が教えてもらってた先生たちと一緒に仕事ができるのがすごいなんか楽しくて高校生の時はなんかめっちゃ怖い人だなと思っとって怖い先生だなと思っとった先生もなんか同僚になったらめちゃくちゃ優しいじゃんみたいなでなんかやっぱりその生徒だったからなんかこう気にしてくださるというか
最近どうだみたいな感じでなんか声かけてくださったりとかして、なんかすごくそれがあのそれこそあったかいし、なんか働きやすいなってなんか思ったりします。はい、こう今やっぱつくづく思うのは、自分自身が高校生の時にとてもこうやっぱ先生方にお世話になったなって、そのおかげで今があるなっていうことは感じますわ。やっぱそれをしてもらっとるから、それはやっぱ少なくとも姉妹の子供たちに自分が教員となったからには重くりせにゃいけんな、恩をもらってまた次の世代に送る、それはやっぱ島根でしかできんから、してもらったからっていうのがやっぱり僕が今島根で働きたい、あるいは働くことに誇りを持ってるっていう大きなこうモチベーションというか、あの大きな理由です。それでは最後のトークテーマになります。教師としての決意を黒板に書いてくれますか。先生として勤める上でこんな先生が理想だな、あれこんなことを心がけてます、こんなことをモットーにしてます、順番に教えてくれるかな。まず大河君お願いします。はいはい、子どもと共に成長できる先生になりたいと思っています。1年間かけて成長するのは子どもだけじゃなくて、先生側も成長していかないと子どもにとっていい教育というか授業ができないと思うので、毎日授業する中でも子どもの反応を見て授業ちょっと変えたり、まあ、自分も成長して、もちろん子どもも成長できて、一緒に学んで成長できる先生になりたいなと思います。はい、熱い思いを持つです。生徒ともう本気で向き合って、まあ、生徒って言ってもやっぱりもう一大人だと思うので、やっぱ一緒に共に、ぶつかり合いながら、教師をやっていきたいと思っています。はい、本気で走る伴走者です。生徒と本気でぶつかっていけたらいいなっていう思いと、こう横を見た時に、あ、この先生がいるから大丈夫って、こうなんか生徒の支え、いつでも帰ってくる場所があるよっていう風な心の支えになれるように伴走していくということで、ちょっと矛盾しているようですが本気で走る伴走者です。はい、私の決意ですけども、熱い心に冷たい頭、動く手足に動かぬ腹、尊敬する先輩の先生から、あの教員にとって大事なものはこれだというふうに教えていただきまして、今もあの大事に心の中に持ってます。まずは熱い心、これが一番必要だ。その先生からも、お前はこれは持っとるな、だがなと、二つ目ないなと、冷静な頭が必要だと、思いだけで突っ走っとっても子供は教育できんぞ、そして熱い思いを持ってこれをしようって考えた、動く手足がいるぞ、でこれもお前はある程度持ってるな、一番大事なのは最後動かぬ腹だよ、お前が教員として本当にその子をそういうふうに思ったのなら最後までそこを寄り添ってやりきれ、その先生から教えていただきました。いつかやはりこうありたい、こうならなければいけないと決意している、そういう言葉です。最後の最後まで努力していきたいと思ってます。皆さんが一生懸命今の仕事に打ち込んでる、そういう姿を見て、僕自身が今日は教師っていう仕事をしとって本当に良かったなって、みんなからあのそういう気持ちをもらって大変感謝をしてます。今日は一日ありがとうございました。ありがとうございました。